米山さんとアベマでぶつかったんですけど、で、米山さんが103万円の壁っていうのは別になんか今すぐやらなくてよくて、検討すればいいじゃんっていうので、検討するのに1年かかっても別にいいよねって言い方をしたんですけど、結局多分やらない、やりたくないになると思うんですよ。で、これ別に初めてのことではなくて、今年の1月に能登に地震があった時に、移住か復興かっていう話をアベマの時にやったんですよね。で、僕は多分、ちゃんと復興するという形にしないと、復興されないだろうなと1月の段階で思ったんですよ。なぜかって言われたら、なぜだろうね。まあいいや。結局4月になっても、4月に能登に行って、やっぱり復興されてないよねっていうのがあって、9月になっていたとしても、やっぱり復興されないよねって話になってて、で、1月に米山さんが復興より移住っていう話をしたんですよ。復興はしなくてよいと。コンパクト化、移住が大事であるって話をしてて、で、僕もコンパクト化は賛成なんですよ。ちょっとややこしいんですけど。コンパクト化は賛成なんですけど、災害が起きた地域に関しては、ひとまず復興は税金バンバン突っ込んでやるべきだっていう言い方をしてるんですよ。何もない通常の状態で、群馬県住みづらいよねっていう風に、群馬県の人がどんどん出てくというのは、僕はそれはしょうがないと思うんですよ。なので、田舎の方から人が減って、前橋とか高崎に集まりますはしょうがないと思うんですよ。でも、災害が起きた時は、国がガンガン金突っ込んで、自衛隊でもバンバン使って、少なくとも復興、復旧までは持っていく。っていうのをやらないと、地方というのは見捨てられるんだよねってなると、多分次にじゃあ、他の地域、じゃあ、鳥取県で災害が起きました。鳥取県というのは人口はどんどん減っています。じゃあ、鳥取県助けなくていいよね。っていうので、鳥取県見捨てられちゃうんですよ。その後じゃあ、高松で何か災害が起きました。でも香川県も別にうどんしかないんだし、別にうどんだったら他の地域でも作れるんだから、別になんか高松に対して金突っ込む必要ないよねっていう形で、地方というのは基本見捨てようっていう判断をしたら、どこでも見捨てられるんですよ。そうすると、じゃあ地方で不動産を買ってもしょうがないよね。地方でお店とか作って、そこで何かあったら自分たちは損するだけだよねってなるので、投資をしなくなっちゃうんですよ。なので、災害が起きた場合は復旧しますと。でも災害がないんだったらしょうがないよねっていう、通常の状態ではしょうがないよってあるので、なので復興より移住ではなくて、あくまで現時点では復興するというのをバンバン言うべきであるっていうのを僕言ってたんですよ。で、一応米山さんが復興はできるんだって言ってて、で、なんか別に復興より中という議論したとしても復興はするんだから問題ないって言ったんですけど、僕が言ったのが9月でも復興してなくて、石川県未だに復興してないよねっていうのがあったりするので、その場その場で議論としては、勝ったように見えるようなことを言うけど、後に対して責任を取らない人なんですよね。じゃあ復興されるんだから大丈夫だって言ったけど、1年経っても結局復興されてないじゃないですか。なので、その場その場で口先だけで言って、実際じゃあ自分が何か負担したのかとか、自分が何か努力をするのかっていうのをやらない人なんですよ。今回も103万円の壁にしても、やっぱり自分は年収3000万プラスいろんな補助とか通信費とかあるので、手取り的には4000万円ぐらいで政治家ってなるんですけど、でもそれも別にじゃあ103万円の壁っていうのは突破しなくていいよね、1年後でもいいよねって言ってて、ゼロ貯蓄世帯っていうのは増えてるんですよね。貯蓄自体が0円です。毎月毎月入ってくるお金でなんとか生活をしていますっていう人が、20代で 40% で、確か40代でもね、3割ぐらいいるんですよね。結婚してる人はそれなりに家庭があって貯金とかあるんですけど、独身の人っていうのは、本当にその日暮らしというか、その月暮らしの人っていうのが多いんですよ。で、その月暮らしの人にとってみたら、103万円の壁というのが、もし崩れたら収入増えるよねっていう、至極当たり前の話なんですけど、でもそこら辺のことがやっぱり税金で3000万、4000万円もらってる人は分からんよねっていう話です。米山議員がまで年収500万とか600万の人に現在やりすぎと言ってましたが、この意見、猪木さんどう思いましたか？私の意見としては年収1000万円以上ならばわかるんですが、現在日本にいて年収500万円から低所得の部類なので、日本の実力が分かってないのかなと思ってしまいました。一応日本の平均年収は440万円ぐらいなので、平均よりちょっと上という人だと思うんですけど、20代で年収500万とかだと、結婚はそんなにできなくて、600万ぐらいまでいくと 70% ぐらいまで結婚率が上がるってなんですけど、なので基本的には平均年収より平均年収ちょっと上ぐらいにしたので、別に金持ちではないんですよね。1000万円、2000万円とか、もしくは国会議員と同じ3000万円ぐらいもらってる人というのであれば、それは減税する必要ないよねと思うんですけど、でも結局お金のない人たちというのが、どれぐらいの層がお金のない人たちかっていうのになると思うんですけど、で、僕が思うお金のない人たちって、
金融資産で NISA の枠が全部埋まってない人たちっていうのは、基本的にはお金のない人たちだと思うんですよ。年収500万円です。奥さんがいます。子供が2人いますっていう4人家庭。500万円で東京の仕事をしています。ってなると、やっぱり家賃でいくと、足立区とかではない限りは、やっぱり家賃15万から20万ぐらいしちゃうと思うんですよね。で、その中で生活費を出しますとか、じゃあ自動車がいないと子供2人と奥さんとかで買い物行けないよねとかになったりとか、塾行かせますとか、私立に行かせますっていうと、500万で貯金なんかできるわけないんですよ。足立区以外で。確かただ同然の家とか廃墟とかあるので、勝手にホームレスみたいな生活をすればいいんですけど、足立区以外の人って、やっぱりそういう生活できないんですよ。文化的な最低限度の生活というのをやろうとすると、500万円で一人で暮らすんだったら全然いいんですけど、子供2人とか子供3人というのになると、やっぱりそういう生活って難しいんですよね。じゃあ少子化問題ってなぜ起きてるのかっていうと、子供3人作るやつ少なすぎ問題なんですよ。結婚してる人が子供を2人しか作らないと人口はどんどん減っていきます。確率上増えることはありません。男女が子供2人作りましたってなっても、大体事故にあったり病気になったりっていうので 0.5% ぐらいは減るんですよ。なので人口を増やすというのは必ず子供を3人以上作る家庭というのがいないと人口は減るんですよ。じゃあ500万円で子供3人を東京で育てるのに果たして貯金できますか？じゃあそれがたまに海外旅行に行くというのが可能ですかってなると、500万円だと不可能なんですよ。っていうのがね、多分ね、分かってないんだと思うんですよな。なので、日本の現状というのをあまり分かってない人たちっていうのが政治をやってるんだなと思うんですけど。この間、ひろきさんが議論が出ると思ったけど、ひろきさんがヒルドメの方好き。でも、議論をしようとする、僕は細かいことにこだわるタイプなんですけど、細かいことにこだわるタイプとして、きちんと議論をしようとする、そこのテクニックに関してはすごい真っ当な人だと思いますね。議論相手としては全然ありですね。なんだろうな。裏技を使う人っていうのがあるんですよ。感情系とか、あれをやらないっていうのでいくと、米山さんの場合って人格攻撃をしないっていうのがあるんですよ。人格攻撃すると自分が攻撃されるからできないようなものじゃないですけど、そういうのをしない。あくまでこのテーマに対して自分の勝ちに行くにはこういう材料があるよとか、こういうレトリックを使うみたいなのがあって、議論テクニックとしてはすごい真っ当な人じゃないかなと思ってます。だから正統派ですよね。議論系でいくと。そうなんだよね。米山さんね、悪い人じゃないんだよね。だからね、103万円の壁もね、多分ね、米山さん的にはね、どうでもいいと思うんですよ。でも国民民主党に多分絡んだ方がいいなと思っちゃって、変な筋に攻めちゃったんですよね。いや、それ攻めてもむしろ損だよって僕は思うんですけど、でも多分攻めるというのを決めてしまったから、結果としてやり続けてるっていうのがあって、だから悪い人じゃないんだけど、センスがない。いや、そこ攻めたらダメだよっていうところを攻めて勝ちに行こうとするから、結果として傷口を広げるっていうのがあって、だからね、損得感情がいたんですよ。感情が強いのかな。有本さんも僕同じパターンだと思ってて、僕有本さんっていう日本保守党の事務総長に関して何回かツイッターって書いたんですけど、で、僕が書いてるのって日本保守党と日本社会に対してこうですよっていう見てる一般市民にも分かる話を実はしてるんですよ。要は日本保守党というのは国政政党で、国政政党の事務総長がこういうことをするのは良くないよねっていう、あくまで一般論として理解できる話というのを僕書いてるんですよ。でも有本さんって僕の話を書いちゃうんですよ、ツイッターに。僕の反論したとしても、僕に興味がない人には、そのツイッターの文章って無意味な情報なんですよ。で、僕割とね、人と絡むときはね、誰かをバカにしながらも、社会的に意義がある、この文章には意味があるよねという文章を書くようにしてるんですよ。だからバカにしつつも、でもこの人ってこれなりのポジションだから、こういうポジションの人がこれやったらいけないよねとか、っていう、僕とこの人のやりとりには興味がないけど、情報価値としてはあるよねっていうのをやろうとしてるんですよ。なので、コロナウイルスの話で、今お医者さんとちょこちょこやり取りしてるんですけど、で、あれも仲いいと僕は思ってるんですけど、DM とかもやってるし、ただ、こういう情報があるから、この情報こうですよね。これエビデンスありますか？これエビデンスないですか？っていうので、見ている人に意味がある情報を出すっていうのは僕ずっと意識してやってるんですよ。で、これ癖なんですけど、で、有本さんはそれがなくなって、ひろゆきに対する反論のための反論をやっちゃうんですよ。
ひろゆきに対して言い返したいで、それを見た一般市民が、これ何の話これなんか意味あんのってなっちゃうっていうのをやっちゃうんですよ。米山さんもそれやっちゃうんですよ。そこがなんかね、やっぱ感情優先なのかなって気がするんですけど。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。